待っていました。こちらです。もし港に住めなくなったら行くあてないな先ほどは話の途中ですみませんでした一刻も早く確かめたいことがあってあの単刀直入にお願いします急ぎ獣の素材を用意してもらいたいのです実は先日 港のからくりが動くようになって新しい武器を試作していたんですが試作品の中の一つがあの獣に有効なんじゃないかとほらあの獣岩石の獣だからかもしれませんが体中にひびのようなものが見えたでしょそしてそのひびの近くには獣の傷や死体にまとわりつくはずの蝶の姿があったもし傷があるなら そこが弱点になるかもあの試作品なら地上から直接その部位を狙えるんですなのですが必要な素材が手に入らなくているのは大量の砂鉄とはいえ土を掘って集めていては時がかかりすぎるそこで獣の素材というわけです前に信光から砂鉄を操る獣がいるという噂を聞きました 何から何まであなたに頼りきりで申し訳ないのですがどうかお願いできませんか何としても国ならしを止めなければ私にできることはこの素材早速集めてきてくれたのですねありがとうございます これれでで武器の制作に取り掛かれそうです見ていてくださいね限られた時の中で最高の武器を作り上げるそれが私の鍛冶師としての矜持ですからあの巨獣に私の武器がどれだけ通用するか。 さてそっちの準備はどうこんなに方々歩き回ったのは久しぶりだよだがおかげでこっちの用意は大体いい整った今はちょうど鼓動の一体国ならしの進路にからくりを仕掛けてるところさ素人仕事だそう無茶の利く代物でもないが今打てる最善の手を。 打ったつもりだよその関係で大工たちにはちょっとした無茶を強いてるが次にやつが動き出す頃にはめども立つだろうさそれにうつつやの連中が物騒な白物を運び込んできたしかし何のために大量の火薬なんて仕入れていたんだかま、世の中知らない方がいいこともあるせっかくだ何も聞かずに ありがたく使わせてもらおうお腹をすかせて襲ってきただけと考えればかわいそうだが私たちも命と生活がかかっているからね負けるわけにはいかない戦いだできることをしよう足止めは任せたよ頼もしい言葉だ夏目も新しい兵器を用意しているみたいだしただ 何が起こるかわからない戦いだ武器や防具もしっかり整えておいた方がいいなあそういえばヒ姫様があなたと話したいって言ってたよ決戦の前に顔を出してあげたらどうだい みんな力を尽くしてくれているようだな特にお前には負担をかける申し訳ないお前の方はもう支度は済んだのかそうかならば少しだけ良いかお前に伝えたいことがある わらわも港の外に助力を頼んでみたのだが今はどの家も西国での戦に夢中剣もほろろに断られてしまった我が家顎家も役に立たぬ当主である父上も他の者もこの港に興味など抱いておらぬからな獣のはびこる地で滅びを待つ里 あの者らにはそのような考えしかない。わらわをサタニンとしたのいや。やすまなない。今はか係なかったな <laughs> わらしがサタニンとのしてなきるかのはうな考えかけて回る程度刀ない。何者かのような考えしかない。て情けなくて。しかなくて者かな 流れ人のお前に港の命運を背負わせてすまぬがどうか戦ってくれわらわに居場所をくれたこの港守ってくれ。 奴が動き出したって大 <laughs> 術の準備も万全ですとはえずいえ随分と無理をしたのでどこまで持つかは分かりませんがあの獣がそのまま引き返してくれれば。 今更ですねご分を はい<メ>よし行こう、うん、しっかり時を稼いでくれよ何あんたならやれる に飛びかずら撃ち込んで乗り込むぞ こちらでも揺れが近づいてくる。 しってそらはいすぐに次をよ てされたららこちらは手詰まりやつがたどり着いてしまえば湊はおしまいよその前に必ずしとめてくれ任せたぞ大将もうあなたしかいないんだ頼んだよ が、ズンバイが壊された。なんとか踏ん張るよ。火薬を持って持ってきて。